はい、というわけで皆さんこんにちは、サーキングでございます。さて今回ですね、こちら自称 NMB48 の聖地スタヤ恵比寿橋さんの方に来ております。さて今日は2024年1月13日の土曜日ということで、今日から2日間にわたりましてこの蔦屋恵比寿橋さんにて NMB48 衣装図鑑のお渡し会が開催されるということになっております。でそちらの方にね、私ありがたくも参戦をさせていただくということになりましたので、今回そちらの様子と、そして新裁判所のパルコさんにて行われておりました NMB48 衣装展、衣装から見る13年のナンバーイ、そちらの最終日に行かせていただいた様子というのもお届けできたらいいなと、そういうふうに思っております。というわけで今回の動画はですね、 NMB48 衣装図鑑お渡し会2日間参戦の様子、そして衣装展最終日に行かせていただきましたと、そういう内容でございます。それでは早速本編参りましょう。はい、というわけで今回もどうぞよろしくお願いいたします。はい、というわけでまずはですね、衣装図鑑のお渡し会の方から行かせていただきたいと思います。まあ、どういうイベントなのかというのは詳細は後でお伝えします。もうね、イベントの時間が迫ってるんで会場に向かいたいと思います。それでは行ってきます。はい、というわけで先ほど衣装図鑑のお渡し会の方が終わりまして、蔦屋恵比寿橋さんの方から出てきてまいりました。それではですね、今回の感想を話していきたいと思うんですが、その前にまず今回のイベント一体どういうものなのかっていうのをね、まだ話していなかったので、そちらをお話ししてから感想を語っていきたいと思います。今回のイベントはですね、 NMB48 が昨年末に出版をいたしました衣装図鑑の渡し会ということになっております。この衣装図鑑っていうのはもうタイトルの通りで、まあ、今まで NMB48 と数々の衣装があると思うんですが、そちらに関する内容が豊富に記載されている、そういった本になっているんですけれども、なかなか貴重なね、資料だったりとか昔のメンバーの名前だったりとか入ってて、まあ、なかなかエモい、そういった本になっているわけでございますけれども、そちらの方をメンバーから直接手渡してもらうっていうね、そういったイベントになりました。今日13日土曜日のメンバーはですね、まあ、私の推しメン塩月ケイトちゃんと原カレンちゃん、坂田美咲ちゃん、この3人ということになりました。それではね、今回の感想を話していきたいと思うんですが、まあ、たまにね、この蔦屋恵比寿橋のイベントでこういう形式取られることあるんですが、3人一気にお話をするっていうね、そういう形式でございました。正直ですね、めちゃくちゃ緊張するんですよね。まあ1対1でもね、緊張はするんですけれども、まあやっぱその子一人一人に、まあ、感想だったりとか思いだったりとか、そういうのをね伝えることができるんで、正直個人的には1対1の方が喋りやすいなっていう風に感じるんですよね。であとまあ一気に3人と話すってなると緊張感がすごくてね、あんまりちょっとちゃんと話せないということも多いですよね。でまあ今回3対1で話すっていう形式だったんですよね。正直ちゃんとまともに話さなかったと思います。まあちょっとね、緊張しちゃうんですよね、どうしても。まあ本当に今年もお願いしますって言った後、3対1なんで緊張するわみたいなことを言って終わっちゃいました。でその後にカレンタが何か言ってくれてたんですけど、スタッフさんの声と被っちゃって、被っちゃうと僕全然聞こえなくなっちゃうんですよね。まともなコミュニケーションも取れずにちょっと終わっちゃいましたね。正直むちゃくちゃショックです。まあ、僕って結構何回か慣れるとね、まあ、ある程度緊張せずにできるようになっていくんですけれども、やっぱ形式慣れてないもんですから、ちょっとね緊張しすぎてなんか思うように話せなかったんで、ちょっとね今回の3人にはねちょっと申し訳ないなというふうに思いましたね。まあ、また1対1で話す機会もあると思いますから、まあ、その時にね衣装図鑑の感想やったり、で衣装店の感想というのも話したりとかしたいですから、まあ、そういったことが話せたらいいのかなというふうに思いました。正直ちょっとね3対1っていう形式は、まあ、贅沢かもしれませんけど、ちょっと緊張するんで、まあ、できれば1対1でちょっとしてほしかったなっていうのは思うところかなと思います。でもね、こうやってみんなとお話をできる機会っていうのはね、ありがたい機会だと思っておりますので、楽しむことはできたなと、そういう風に思っております。はい、というわけでね、この後は衣装店の方にね、実はちょっと行かせていただこうという風に思っているんですけれども、明日も恵比寿の方でねイベントがありますし、でそして衣装店の方が最終日ということになりますので、でそちらの双方の様子っていうのをお届けできたらいいなと、そういう風に思っております。そうだそうだ、見せ忘れておりました。こちらがですね、先ほどメンバーから直接受け渡していただきました衣装図鑑ということになっております。カレンタンから受け取りましたね。表紙はね、
ケイトちゃんとミチャピーという、でしかも衣装が僕なきと僕はいないということで、マサヤミルキの2人が卒業センターをやった時の衣装ということになります。ある意味エモいですよね、ほんまにね。この表紙にね、ケイトちゃんが、しかもさやかちゃんの僕なきの衣装ですからね、本当にありがたいなと、そういう風に思うものでございます。裏はこんな感じで、今回ねポストカードも特典でいただきました。そちらもお見せできたらと思います。はい、こちらでございます。いや、なかなかいいじゃないですか。これはあれかな、選抜メンバーですかね、多分そうだと思います。渚最高の選抜メンバー18人のポストカードってことになってるんですけれども、いいですね、なかなかめちゃくちゃ可愛らしいわ。こういったものもいただきましてね、本当に感謝の気持ちでいっぱいでございますということで、その感謝の気持ちを持ってね、この後は衣装って楽しみながらお家の方に帰っていきたいと思います。それではまた翌日楽しませていただきたいと思いますので、よろしくお願いします。それではスペアエビスバシーです。ならばバイバイ。はい、というわけで本日もやってまいりました。こちら心斎橋パルコさんでございます。あれからですね、一夜明けまして、本日は2024年1月14日の日曜日ということになっております。今日はですね、まずはこの心斎橋パルコさんの最上階14階で行われております NMB48 衣装展の最終日、そちらの様子をねお届けしていきたいと、まずはそう思っております。で、まあ、その後はね、もうちょい何かをいたしまして、蔦屋恵比寿橋さんの方で NMB48 メンバーによる衣装図鑑のお渡し会がございますの で、そちらの方にその後は行かせていただきたいと思いますが、まずはその衣装展の様子をお届けできたらと思います。じゃあ行きましょう。ちょっとね、信号が変わりました。グッドタイミングだな。いや、なかなかね、このパルコさんも何回も来させていただいておりますけれども、本当にね貴重なイベントだよなというふうに思いますので、また絶対やってほしいですね。なんなら大阪だけでなくね、東京でもやってほしいなとすごく思うものでございます。おお、来た来た来た。最終日ですからちょっとね、寂しい気持ちもありますけれども、衣装はね目に焼き付けられたらいいなと、そういうふうに思っております。それでは最後の訪問だ、失礼します。やっぱさすが日曜日ですね、人がめちゃくちゃいますけれども、とりあえずはエレベーター乗っていこうか。さあ、というわけで衣装店がね前に到着したんですけれども、すごいですよ、めちゃくちゃ今ね近くに人がいっぱいいるわ。さあ、そしてサインの方はご覧ください、こんなにも増えたんだ。いいな、これはマジでエモすぎるよ。いやー、素晴らしいイベントをこうやって開催してくださったんだなと、そういう風に思うのでございます。あ、太田リオナちゃんいい着てるな。アミマルとかもね着てますね。あれからねまたサインの方も増えておりまして、いいですね、まさに NMB 版アベンジャーズ。素晴らしい壁がこうやって出来上がりました。まあ、壁というかモニュメントですね。やっぱさすが最終日ですよね、たくさんの人がいらっしゃいまして、いや大盛況大盛況。いや、まあそれは当たり前ですけれどもね。というわけでですね、私3時の整理券の方も
買っておりまして、今買ったというか厳密に言うと抑えまして、もうね30を超えているのでそろそろ中に入っていきたいと思います。それでは NB4 で土曜日最終日、全力で噛み締めながら目に焼き付けながら楽しんでいきたいと思います。それでは行ってきます。はい、というわけで衣装店の最終日、中に入らせていただきました。皆さん、この写真を見てですね、今までの訪問の時とちょっと違うなっていう感じしません？例えば画角とか、その拡大されてる感じとか画質とか。そうなんです、今回実はですね、一眼レフカメラを用いて衣装などを撮影させていただきました。やっぱね、スマホのカメラと全然違う色が出るなと思うんですよね。これご覧いただいても分かる通り、一発目の歯の衣装になるんでございますけれども、やっぱスマホのカメラでは出せない綺麗さ、鮮やかさっていうのがやっぱ一眼レフだと出せるんでね、すごくいいなと、そういう風に思います。まあ引きの絵とかはね、スマホと比べるとちょっと撮りにくいなという風に思いましたから、この年表もね、ちょっといくつか限定して撮影させていただきました。まあ僕のおしめの卒業コンサートやったりとか、まあ印象に残ってるライブを中心にね、撮影をさせていただいたわけでございますけれども、いや、やっぱ一眼レフすごいなと改めて再認識をした、そういった訪問になったかなというふうに思います。特にこの画角なんかすごくないですか？めちゃめちゃ絵もみがあっていいなと、そういうふうに思うもんです。でですね、これがラフ画になるんですけれども、このラフ画もね、こんなにも鮮明に撮ることができるんですよね。この衣装はこんなデザインにしましょうとか、このメンバーのやつはこんな感じにしましょうかみたいな、そういったことがまあラフ画で書いているんですけれども、そういった細かい部分までも鮮明にこうやって撮影することができます。いや、改めて見てもめちゃくちゃ画質もいいな、素晴らしいですね、ほんま。まあなぜ最終日ね、この一眼レフを用いて撮影をしようというふうに思ったのかって言いますと、この日たまたま小島花梨ちゃんのソロコンサートが開催される日だったんですよね。まあ1月14日だったってことで、まあそちらの方で私カメ子参戦をまあさせていただきましたので、たまたま一眼レフを持ってたわけなんですよね。じゃあもう持ってるならついでにそれで撮影もしちゃおうよというふうに思いまして、でこの度は一眼レフでの撮影ということになりました。でちなみにスマホの方でも撮影はしたんですけれども、スマホの写真はね、もうすでに今までの訪問の動画で見せておりますから、まあ、同じような画角になるだろうなというふうに思いましたので、今回は一眼レフで撮影した写真のみをお届けしていきたいと、そういうふうに思っております。さあ、それではね、どんどん衣装の写真の方をお見せしていきたいと思いますけれども、やっぱね、全然雰囲気が変わりますよね。まあスマホで撮影した写真も十分綺麗ではあるんですが、こっちは本当に展示会に来てるような、そういった感じにやっぱなりますよね。やっぱすごいなと改めて見てもそういう風に思いますね。例えばこの衣装の細かいこのデザインの部分だったりとか、あとはこのモノクロ写真のこの部分とか、まあ、あとはこの衣装のトランプの部分とかね、こういったものもむちゃくちゃ細かく見ることができます。まあ先ほども言いましたけれども、引きの絵で撮ることはまあできませんけれども、その分これだけ近くに寄って撮影とかもすることができるっていうのは結構一眼レフの強みかなというふうに思います。やっぱスマホでね、拡大とかしちゃうとどうしてもちょっと画質が落ちたりとか、そういった部分もね出てきますので、細かい描写まで拡大することができるっていうのがね、本当に改めて一眼レフすげえなと、そういうふうに思ったところでございます。いや、それにしてもこの衣装たちもなんかいつもと違う表情にやっぱ見えますよね。この期間中何度か訪れさせていただきましたけれども、またその時とも違うようなね、そういった雰囲気もすごく感じられますし、まあ我々人間の肉眼っていうのが一番鮮明に見ることができるのは間違いないと思うんですけれど、まあそれでもね、やっぱ見れる範囲に限界があると思うんですよ。本当に一眼レフ持っててよかったなと、この時はすごく思ったもんでございました。本当にたまたまこの日ね、小島花梨ちゃんのファーストソロコンサートがあったもんでございますから、思わぬ形で小島花梨ちゃんに感謝をするということになりましたね。でやっぱこう改めて見てみるとね、本当に皆さん体細すぎませんか？この衣装が入ってるんですよね。本当にちょっと信じられないなと、見るたんびそういう風に思ったのがね、今回の衣装っていうのはやっぱ楽しめる部分だったかなという風に思います。さあ、お次はこちらの衣装ですね。プライオリティの衣装なんですが、皆さん、このプライオリティ、今映っている木下桃香ちゃんの衣装、
これをねちょっとよく覚えておいていただきたいなと思います。今こうやってね展示をされてるわけでございますが、この後とんでもないサプライズがね待っていますので、皆さんもぜひとも楽しみにしていただければと思います。まあ何のことかね大体皆さんもお察しいただけるとは思いますけれども、さあそしてこちらがさやかちゃんのプライオリティの衣装でございますが、やっぱ改めて見てもすごいな、この漆黒な感じがするんですけど、実はちょっと紺っぽい暗めの色なんだよな。これを近くで見ると改めてそういう風に感じるわけでございますが、いや本当に覇王感があってかっこよくて僕の大好きな衣装の一つなんですよね。まあプライオリティどっちも好きなんですけど、どっちか選んでって言われたらまあさやかちゃんの衣装かなと思います。いや本当にかっこいいですよね。これをこんなに間近で見ることができて本当に良かったなと、そういう風に思っております。さあお次はなぎちゃんが卒業コンサートで着用した衣装ということになるんですけれども、いやこれちょっとすごいな。いやこうやって一眼レフでね収めてることができているこの事実に本当に奇跡だなというふうに思うし、心の底から感謝したいなと、そういうふうに思うもんでございます。まあ実際に会場でなぎちゃんが着用されてるのをね撮影させていただいたのはいただいたんですが、やっぱこんだけの至近距離で撮ることってなかなかないじゃないですか。だから本当に貴重な機会だなと、そういう風にも思いましたし、あの時の記憶も蘇ってくるような、そういった気持ちにやっぱなりましたね。まあもちろんね後期の初日行かせてもらってスマホで撮影してた時も全く同じ気持ちにはなりましたけれども、あこういった細かいデザインがなされていたんだなっていうことが結構一眼レフで気づくこともあったりとかしてですね、本当に改めてこれ何回も言いますけれども持って行ってよかったなと、そういう風に思いました。まあ例えばこのスカートの模様にしてもそうですけれども、あこういうような感じになってたんだっていうこともね一眼レフを通して知ることができました。そういった細かい部分とともに、あの時のなぎちゃんの卒業コンサートの儚くも切なくも美しくもそして楽しいというそういった様々な思い出もその中に入れることができたような、そういった気持ちになることができてよかったなと、そういう風に思っております。でまあその横にね妄想ガールフレンドの衣装もあったわけでございますが、これに関してもねこれだけの近くで撮影することができるわけですから、いや一眼レフすげーっていう風に思いながらですね写真の方を撮らせていただいておりました。まあ、やっぱこう見てみるとねミルキーのデザインがやっぱセンターだからかな、一番おしゃれなそして一番目立つようなそういったデザインだったなという風に思います。アイドルらしい可愛らしさの中に NMB らしさが入ってるような、そういったね衣装が結構この妄想ガールフレンドって多いですから、全体的に好きでございますけれども、やっぱ特に好きって言われたらこの谷川りちゃんの衣装でございますかね。結構シンプルなデザインなんですけれども、シンプルイズザベストと言いますか、普通に可愛らしいなと、そういう風に思うことができる衣装だなと思っておりまして、ああ見るたんびに、ああ愛理ちゃんがこれ着てたのかとか思いながら可愛いなと、そういう風に思うもんでございます。このヘタレっていうのもやっぱリッポポらしさが出ててねすごくおもろいなと思いますけれども、今チーム B2 僕の青春公演でね恋のヘタレやっておりますが、長い年月を超えてねヘタレが再びやってきたみたいな、なんかそんな感じがしますよね。そういうのもなんか面白いなという風に思います。やっぱ奥の方にある衣装はねなかなか拡大とかができないと映せないじゃないですか。それもできちゃうのがこの一眼レフの強みだなという風に思いまして、奥の方の衣装もね結構細かく撮影することができました。あこういうアクセサリーついてたんだとか、あこういうデザインになってたんだとか、そういうことも知ることができましたので本当に良かったなと、そういう風に思います。とまあこんな感じでね様々な衣装をこうやって映させてもらっておりますけれども、本当にどれも鮮明に映るのですげーと思いながらこうやってねカメラ回したわけでございますけれども、さあやってまいりました。ここがソロ楽曲のコーナーになります。今映ってるのが村瀬さえちゃんのイミフのね衣装になるんですが、こういった細かい部分まで見ることができるこの感動とね、そしてこれがね小島かりんちゃんの最高に下品な私の衣装になるんですけれども、これ改めて見てもすごいな、ほとんど布面積ないやんっていうね、この近さで見ると改めて驚かされるもんでございますが、いやほんますごいな、これ言葉が出ないですわ。
まあこれの直後にカリンちゃんのファーストソロコンサートがありましたが、そちらの方では着用がされることはありませんでした。まあそりゃそうっすよね、ここに展示されておりますからね。さあそしてお次が白間みるちゃんのいけないことの衣装になっているんですが、やっぱ近くで見てもエレガントな衣装だなというのを感じました。ミルルのエレガントな雰囲気にまさにマッチしてるなという感じでございますけれども、こんな感じで背中の部分もね拡大して撮影することができますから、まあ、これもね一眼レフの一つ強みだなというふうに思うところでございます。さあお次はワルキーの衣装3着見ていきましょうか。まずは梅山ココナちゃんデザインですけれども、やっぱ近くで見ても可愛いよな、このピンクを基調としたデザイン。いや本当に最高だなと見るたびそういう風に思いますけれども、あこういう細かい部分がこうなってたんだとか、やっぱ見るとね、やっぱ改めて気づかされるもんでございますが、続いてはミルキーの衣装。いいですねこのミルキーの感じもね。さすがワルキーの折り面だけあってね、ワルキー感が全開に出ておりますが、そういったものもねこうやって細かく見ることができまして非常にいい機会だなと思います。さあそしてラストはさやかちゃんのデザインになるんですけれども、あお腹こうなってたんだなとか、まあそういった部分もね結構細かく見ることができましたから、一眼レフ持ってきてよかったなと、そういう風に改めて実感した瞬間でございました。さあお次はシングル楽曲、アルバム楽曲、カップリング楽曲ブロックということになりますけれども、うわこれはこんなに近くで見れて本当にありがとうございますっていう、本当そういう気持ちですね。絶黒からのオーマイが NMB の始まりを感じ、そして決勝ですよ。この決勝の衣装も最近あんまり見ませんからね、そろそろ見たいなっていう気持ちもちょっとどこかであるんですけれども、まあこうやって衣装展でね見ることができて非常に嬉しいなと、そういう風に思うところでございます。さあお次が捕食者たちよ。これはもっと見ませんよね、多分直近でも 2,3 年前とかになるんじゃないでしょうか。本当に長らく来ておりませんのでね、また見れたらいいなと、そういう風に思っておりますが、お次が順調アンダー19。このキラキラ輝いているこの金色の感じもね、こんなにも間近で見ることができ、そしてこんなにも近くで撮影することができましたから、本当に嬉しかったですね。いや本当なかなかこんな機会ってないですから、感謝の気持ちしかないなと、そういう風に思います。さあお次はナギイチの衣装でございますけれども、まあこれもね長らく見ないですよね、いつかステージできてる姿みたいなと、そういう風にも思いましたけれども、本当に本当にこれも撮れてよかったなと思います。さあお次がバージニティの衣装でございますが、この紫色もなかなか綺麗なね色味だなという風に思いますけれども、こんなにも細かいとこまで見れるのかと、すごくね私今感動しております。さあお次は僕らの願ったの衣装でございますけれども、これさやかちゃんが着てたドレスだな。なかなかにエレガントで、そしておしゃれなねドレスという風になっておりましてね、いやこれまたライブとかで見る機会があったら見れたらいいななんてね、そういう風に思います。さあお次は冬将軍のリグレット。いやこれすごいっすよね、改めて見てもこんなに間近で見る機会ってなかなかないですからね、ほんまに感謝でございますが、ワッペンもそうですが、あこういう風になってたんだっていうのもこの衣装を見てもね感じ取ることができました。非常におしゃれで好きな衣装の一つでございます。さあお次はこちらですね、まるでおもちゃ箱からおもちゃ出してきたみたいな、そういった衣装でございます。これ北川賢治のやつでございますけれども、いやほんまにわちゃわちゃ感のある北川賢治の世界観を表したような、そういった衣装だなというふうに思いますね。まあ、今ご覧いただいているようなリボンだったり、このスターだったり、ハートだったりですか、こういった細かい部分もね見ることができて非常に嬉しいなと思います。こちらが12月31日の衣装でございますけれども、結構白を基調としたね優しさを感じるような衣装だなというふうに思いますけれども、これよく見てみるとこれ中に何が入ってんのかな、ちょっとそこまではねわかんないんですけれども、中に入ったものが入ってたりとかですね、やっぱ細かく見ないとわからない部分というのも結構多かったりするので、本当に素晴らしいイベントだなと思います。このナメクジハートのこのハートの感じもねめちゃくちゃ可愛らしいでございますけれども、このユリイカもねこの衣装店行って気づきましたもんね、この魚ですか、まあフランダーみたいな柄しておりますけれども、これとかが付けられてるというのも全然知りませんでしたから、様々な発見をすることができた、まさにユリイカですよね。
なんかギャグみたいになりましたけれども、これもカモノギックスの衣装でございますけれども、まあ、見てるとね、懐かしさっていうのも出てくるんですよ。確かスマップの中居正広さん司会の歌謡曲っていう番組だったかな、そちらの方でこれを初披露したんですけど、その時にね着用していたのがまさにこの衣装でございました。さあお次、高嶺のリンゴでございますが、ミュージックビデオが宇宙をテーマにしているっていうことで、このデザインもちょっと宇宙っぽくなってるっていうのもね、本当に細かいなというふうに思うところでございまして、好きな衣装の一つでございますが、よりねこの衣装展を通じて好きになった衣装だったなと、そういうふうに感じております。さあお次はイビサガールの衣装でございますけれども、これもいいっすよね。このイビサガールの曲の雰囲気にがっちりと合っているような、ハワイアンあふれるそういった衣装になってるなと、近くで見てもやっぱそういう風に感じると皆さんも思いますが、僕もそういう風に思っております。さあお次はらしくないですね。このらしくないはこれ矢倉風子ちゃんのバージョンに確かなると思うんですけれども、本当に細かいところすごいなというふうに思ったのが、このスカートの部分ですね。ちょっとよく見ていただきたいんですけれども、わかるかな、風子って書いてあるんですよ。これすごすぎませんか。まあこの曲はね、矢倉風子ちゃんと白間みるちゃんのダブルセンター楽曲ということになっておりますけれども、本当に衣装さんの愛がすごいなっていうふうに感じた部分だったなと思います。続いてドントルックバックの衣装はね、まあ以前もお話ししましたが、ここに NMB っていう風に書いていたりするというね、 NMB のグループカラーもありながらかっこよさも兼ね備えているっていう、結構僕の好きな衣装だなという風に思っております。ここにも NMB って書かれてますね、すごいな。さあお次はドリアン少年の衣装ということになっております。これはセンターのストーリリカちゃん、リリポンの衣装になるんですが、このトゲトゲ感と、そしてこのデザインですか、まあ、今回ねラフ画の方が追加展示されたと思うんですが、そこにも書かれていたんですけど、リリポンの衣装だけドリアンを完全再現したようなデザインになってるんですよね。ほんまに細部までこだわられていてすごいなというふうに思う部分でございます。さあお次は天神姫ですね。これもなかなかおしゃれで、アンティークさもあってめちゃくちゃかっこいいし、おしゃれなそういった衣装だなというふうに、近くで見てもねそういうふうに思いました。いいですよね、この青を基調とした感じ、めちゃくちゃかっこいいなと、そういう風に思います。さてお次はあのお方の卒業センターとなったあの曲の衣装でございます。僕はいないですね、ミルキーの卒業センター楽曲でございますけれども、まあ、今回の衣装図鑑の表紙でもね、ミチャピーが着ていることでも皆さんご存知だと思いますが、ピンク色を基調としたミルキーの可愛らしさを全面に表現する、そういった衣装になっております。いや、これは見るだけでエモいなと、そういう風に思いますね。そう、それはね、この衣装だけではなく、この僕はいない渡辺美幸って書いてる、これもそうですよね。さあ、お次はナンバーイの衣装になります。これ、城西麗ちゃんの確か衣装やったかな。和の美しさっていうのを表現されているような感じでして、非常に好きな衣装の一つでございます。いいですね。かっこいい女感が際立ってていいなと思います。さあお次、欲望ものですね。こちらの衣装はね、結構見た感じ、当時まあ欅坂さんとかが流行ってたからなのか、まあそれをちょっと影響を受けたような感じの雰囲気の衣装かなと思いますけれども、結構ね白を基調としたシンプルなかっこよさがあって好きな衣装だなと思っております。さあお次はこちらでございます。山本さやかさん、さやかちゃんの卒業シングルとなりました、僕だって泣いちゃうよですよね。まあこれもやっぱね、水色を基調とした衣装っていうのもすごくエモみを増しておりますし、この僕だって泣いちゃうよ、山本さやかっていう表記も、そして衣装図鑑の表紙でケイトちゃんが着ているっていうことも、僕個人的には非常にエモいなと、そういう風に思います。さあお次の床の間末座娘のこの赤を基調とした衣装もめちゃくちゃかっこよくて、そしてエレガントさもあって最高だなというふうに思いますが、お次はこちらですね。だってだってだって、これアーヤンの衣装なんですが、この黄色の感じめちゃくちゃ可愛らしくて、そしておしゃれな感じもして、すっごく好きなね衣装の一つなんですが、いやー、梅山本ダブルセンターだったよなーとか思いながら見てましたね。まあ個人的にはココナちゃんの衣装も見たかったんですけれど、まあこれはもう仕方ないですね。アーヤンの衣装を見れただけでも非常に嬉しかったもんでございました。
。さあお次は吉田あかりちゃん卒業センターでございました。恋なんか農産級の衣装ということになっております。このピンク色の感じがね、今までのピンクとはちょっと違うお姉さんな感じの雰囲気を出していて、それがあかりちゃんの雰囲気に合ってて非常にいい衣装でしたね。さあそしてお次は白間みるちゃんの卒業センター楽曲しだれ柳の衣装ということになっております。まさに映ってるこれがセンターミルルンの衣装になるんでございますけれども、このミルルンが着る衣装ってなってくるとやっぱね、エレガントさを意識しようとしてる感じがすごく感じられるんですよね。どの衣装を撮ってみてもやっぱりミルルンのキャラクターとかそういった雰囲気に合っているような、そういった衣装が結構多いなと、そういう印象を感じるものでございます。さあお次は私も大好きな楽曲の一つでございます。恋と愛のその間にはの、これ梅山ココナちゃんのバージョンでございますね。これはちょっと個人的にすごく嬉しかった。まあレイちゃんのバージョンも他の子のバージョンも好きなんで別に誰でもいいんですけど、やっぱココナちゃんがっていうのはこれポイントですよね。本当に嬉しかったなと、もっとココナちゃん推しとしてはそう思いました。さあお次は夢中人。この夢中人もね、このなぎちゃんの可愛らしさと、そしてなんかエレガント感も若干あるかなというふうに思っておりまして、これもねなかなか非常に好きな衣装の一つでございますが、あんまりライブとかでは着られなかったような印象ですね。ちょっともったいない気がします。さあお次はスキダムシの衣装になります。こちらセンターの川上千尋ちゃんチッヒーの衣装になりますけれども、まあ、やっぱこの楽曲はね、チッヒーがナンバトル2で1位になってもらったセンター楽曲ですから、まあ金メダル的な意味も込められて金色を基調にした衣装になってるんでしょうね。まあマイクも金色ですから、まあそれにも合っているような衣装になってるなと思います。さあお次はナンバー13に収録されておりますダンのセンターミカナちゃんの衣装にこれなるんですけれども、これもまた黒を基調とした、このミカナちゃんの雰囲気にもまた合っているようなね、そういった衣装になっておりますが、いいですね。やっぱかっこいいし、あ、こういった細かいデザインこういう感じになってたんだとか、まあそういうことも知ることができてね、非常に良かったなと思います。さあお次は今更道頓堀のセンター塩月ケイトちゃんの衣装ということになっております。この腰の部分ってこういうデザインになってたんですね。これ一眼レフで撮影して知ることができる部分っていうのも結構多くてね、非常にいいことだなというふうに思いますけれども、いやそれにしてもこんなに細い衣装が入るのってすごくないですか。改めてアイドルへのリスペクトが止まりません。さてお次はこちらの衣装となります。なぎちゃんの卒業センター楽曲なぎさ最高の衣装でございますね。まあ、これまさになぎちゃんの衣装になるんですが、こうやってところどころにラメみたいなのが散りばめられてたんですね。そういったこともこうやって一眼レフで撮影をすると気づくことができるなと、改めてそういうふうに思いました。さあシングルアルバムカップリングブロックラストを飾るのはこちらの衣装です。なぎちゃんがダイアンさん、かまいたちさん、見取り図さんとお歌いになられました人生は長いんだの衣装ということになっております。すごいな、こんなに細かいこと見れるとは本当にありがたいなと、そういうふうに思いますけれども、あの渚だったりこのニコニコだったり胸の部分の誕生日だったりとか、本当に細かいアクセサリーのところどころまで見ることができました。いや本当にこういったね貴重な機会をいただいて感謝の気持ちでいっぱいでございますね。本当にありがとうございます。さてお次はここにだって天使はいる公園のブロックということになっておりまして、これが青い月が見てるからという楽曲の衣装ということになっております。このココテの特徴というのは冒頭3曲で衣装が3つとも違うっていうね、ほんますごいなと思いますけれども、これがまあ2曲目のレディオネームになっているわけでございますが、よくご覧ください。これ DJ7.14 さやかっていう風にね書いてると思いますが、これは実際のさやかちゃんの誕生日とそして名前が書かれてるんですよね。ほんまに細かいとこまで来られてるなという風に思いますけれども、さあそしてこれが3曲目ですね、ここにだって天使はいるの、まあ、衣装になるんですが、ほんまに3着とも違うでしょう。これがねココテの一つ面白いと思える部分だなとね、そういう風に思うもんでございます。さてお次はジッパーの衣装。いやこれはもう皆さんもご存知な方も多いんじゃないでしょうか。まあ有名ですからね。これ見てください、
ちゃんとジッパーがあるでしょう。まあ普段はね、メンバーがステージで踊ってる時に着てるのをまあ見るだけじゃないですか。こんなに近くで見ることもなかなかないですから、まあ、ありがたくもね、こうやって拝ませていただいたと、そういうことになりますけれども、あ、こういう感じにジッパーがあるんだっていうのをね、知ることができて、なんだかすごく嬉しい気持ちになりました。さあ、そしてこちらも同じくココテンの衣装となります。情熱ハイウェイのね、衣装になるんですが、まあ欲を言うとね、まあ頭にね、通天閣っぽい被り物をしてるメンバーとかも結構いたりしたんですよ。それがなかったっていうのはちょっとだけ物足りない感はね、あるんですが、まあもう見れてるだけで十分かなと、そういう風に思います。でまあこんな感じで実際にメンバーが衣装を着てる様子っていうのがパネルでね飾られてたりとか、あとはこうやってモニターでね実際に公演で着てるそのメンバーの様子っていうのも流してたりしたんですよ。でしかもその映像がカトレア組の時のやったんで、うわ懐かしいなとか、そういう気持ちになりながら見ておりました。ちなみにこのパネルは12周年ライブと並行して開催された時のココテンの様子ということになっております。こんな感じで小物類とかも展示がされててね、ほんまにすげえなと。そもそも僕らファンが普段から絶対に見ることがないじゃないですか。それをこんな間近でね見させていただいてるなんて本当に素晴らしいなというふうに皆さんも思いませんか？僕はめちゃくちゃそれすごく思っております。あ、さっき言ってた情熱ハイウェイの被り物、そういえばここに置いてましたね。すっかり忘れておりましたが、ほんと小物類もこれだけたくさん展示をしてくださってるってことで、いや本当に衣装展って改めて振り返ってもすごいイベントだったなと、そういう風に思いましたね。いや改めてレイコちゃん本当に提案してくださってありがとうございました。さあお次は石田ゆうみちゃんのタイムボムの衣装になるんですけれども、あ、こういう細かい部分があったんだっていうのもね今回知ることができました。まあこの衣装はねカレンタンが作ったことでも有名でございますが、あ、こんなにも細かい作業をしたんだなっていうのがねこの写真からでもまあ伝わってくるかと思いますけれども、本当にカレンタンの努力の証というのがねここに詰まってるなと、そういう風にも感じます。さあお次はチッヒーがナンバトル2で優勝した時のこのマントですよね。これもねこういう感じだったんだっていう風に細かいところまで見ることができましたので、なんだかすごく満足した、そういった気持ちになりました。チッヒーが優勝した時の喜びというのがね伝わってくるような、そんな気がしますよね。さてお次はこちらの衣装いきたいと思います。制服衣装ですね。まずこちらは最初の本当の初期の頃の衣装になるんですけれども、いやこれを見せていただけてるこのありがたみと言いますか、本当に感謝だなというふうに思いますが、あ、こういうピンク表だったんだとかは、すっごい細かいとこまでしっかりとデザインされてるんだなみたいなのが伝わってきて非常に良かったなと思います。これが千鳥格子のやつやったかな、551の CM やったりとか、あとはアイラブ豚まん歌う時もねこの衣装を着ることが多いですけれども、黒と赤を基調とした、でそういったデザインになっててなかなか可愛らしいなと、そういう風に思うもんでございます。さてお次のこちらの制服衣装はですね、結構デザインが好きだなと、そういう風に思っております。まあ、特に首元と、そしてこのスカートかな、本当におしゃれな感じがして素晴らしい衣装ですよね。まあこの制服衣装もねなかなかいいなというふうに思いますけれども、このお花が描かれている感じといいますか、綺麗で可愛くて、そしておしゃれな感じがするっていうのがこの衣装の良さかなというふうに思います。特に後半2つのね制服衣装っていうのはそれが感じられていいなと、そういうふうに思います。さあそれではついにやってまいりました。お次がですね、紅白歌合戦にて着用いたしました衣装ということになっております。まずこちらはですね、1回目の出場となりました2013年にカモネギックスを披露したんですが、その際に着用した衣装ということになっております。この和の感じが非常にいいなっていうのと、ネギがあるのがねまたポイントだなと、そういう風に思います。
さてお次は2回目の出場となりました2014年にイビサガールを披露したんですが、その際に着用した衣装ということになっております。まあ、先ほどねイビサガールの衣装というのをお見せしたと思いますが、それとはまた違った雰囲気を醸し出しておりまして、こちらも非常に可愛らしい衣装ですよね。めちゃくちゃ好きな衣装だなと私もそう思っております。さてお次は3回目の出場となりました2015年、365日の紙飛行機を披露した際に着用した衣装ということになっております。まあ、これもね私の好きな衣装の一つでございまして、 NMB らしさとそして和の美しさ、それが合わさったようなそういった衣装になっているんですが、実はこの衣装とある隠れコマンドがございまして、実はこの衣装に様変わりするんですよね。そうこれもね365日の紙飛行機の衣装になるんですが、首元に重りやったかな、それが入っておりまして、くるくる回転するとなんとこの衣装に様変わりというね、あら不思議みたいな、そういったマジックっぽい感じの仕掛けっていうのもあるんですよね。これもなかなかこのサブロクの衣装の面白いところだなと、そういう風に思うところでございます。さて続いてはそのお隣の衣装に行かせていただきましょうか。こちらは加藤優香ちゃんが卒業コンサートのオープニングに着た衣装ということになっているんですけれども、見た感じどうもねサブロクの先ほどの衣装とちょっと似ているなというふうに思っておりますが、どうなんですかね実際のところは、ちょっと知りたいところではございますが、こういった細かいデザインもすごいなと、そういうふうに思ったもんでございました。さあそして今回ねとある最大のサプライズというのがございました。それがこちらでございます。いやいやちょっとびっくりしますよね皆さん、急になんで木下桃花ちゃんやねんというふうに思われる方もいらっしゃるかと思いますが、実はですね僕が入ってから2、30分経ったぐらいかな、なんかたくさんの人がプライオリティの衣装のところに集まりに行こうとしてらっしゃったんですよね。一体何事だというふうに思っていたらですね、たまたま居合わせていたおたともさんが、ももかちゃん来てますよみたいな、いうふうにおっしゃいますから、え、マジですかというふうに言いまして、駆けつけたところ、なんとプライオリティの衣装が展示されていたところに、ご本人がその衣装を着用して立っていらっしゃったんですよ。これすごくないですか？ほんまにミラクルやなと僕個人的にはそういう風に思いましたけれども、なんかこれのためだけに大阪来ましたみたいなこともおっしゃってましたね。いやほんまにすごいことやなという風に思いますし、それと同時にやっぱこの衣装お似合いになられますね。ほんまに最高やなとそういう風に思いました。ちなみに私こうやってねももかちゃんの写真を収めておりますけれども、今回ね写真撮影動画撮影の方は OK でございました。まあ動画に関してはね中で撮影して OK やったかどうかっていうのはちょっと細かいとこまではわかんないんですが、まあ、なしか撮影は OK だったというふうにお聞きしましたので、私もこうしてねありがたくも撮影をさせていただいたと、そういうことになっております。さあというわけでそんな大サプライズもございましたが、衣装店の方まだ見ていないブロックが一つございましたので、そちらの方引き続き見ていきたいと思います。そう卒業ドレスコーナーということになっております。まず一着目は吉田あかりちゃんの卒コンオープニング衣装ということになっております。なかなか和の美しさがあって非常に素晴らしい衣装だったなと思います。しっかりとね吉田あかり卒コンオープニングコートという風に書かれておりますね。さて続いて2着目は吉田あかりちゃんの卒コンドレスということになっております。この薄ピンクの感じがねなんとも大人可愛い雰囲気っていうのを作り出しておりまして、非常に可愛いドレスだったなとそういう風に思います。この衣装の感じもね吉田あかりちゃんの足の長さ、それをより際立たせているそういった衣装じゃないかなと、そういう風に思っております。さあ続いて3着目はこちらでございます。
村瀬さえちゃんの卒コンドレスでございますけれども、いやー、紫を基調とした美しさ際立つような本当に素晴らしいドレスだったなと、そういう風に思いますけれども、まあね、以前もお話ししましたが、この衣装を見ると、あの卒コンの最後のスピーチで話されたお母様のお話を思い出すなと、そういう風に思うもんでございます。今回も思い出しましたね。さあ、続いて4着目はこちらのドレスでございます。やってまいりました、私の推しメン梅山ココナちゃんの卒コンドレスということになっておりますね。いやいや、このピンク色を基調として、この花がいっぱい散りばめられているこの感じですか、ほんまに可愛らしいし、そしてエレガントな美しさもあると言いますか、本当に素晴らしいドレスだなと、そういう風に私も思っております。さて、お次、5着目の衣装はこちらです。太田優里ちゃんの卒コンドレスということになっているんですが、ちょっと他のドレスとは一味違うような雰囲気っていうのが出ておりまして、非常にいいなというふうに思います。なんだか男性でも着れそうな、まあ着れないでしょうけど、そういう雰囲気をね感じるんですよね。まあ他のやつだとちょっと着れないかなっていう雰囲気ありますけれども、これならワンチャンいけそうかなみたいな、そういった感じもしますよね。で、そしてまあこのデザインもなかなかおしゃれで素晴らしいなというふうに思いまして、好きな卒コンドレスの一つでございます。さて、6着目はこちらでございます。山本彩香ちゃんアーヤンの卒コンドレスということになっております。こちらの方はね、黄色とそしてピンクを基調とした、そういったドレスになっているんですが、やっぱね、ココナちゃんと結構似通ってるんですよ。特に胸付近の鼻の装飾の仕方とかがそうですかね、本当にそっくりだなというふうに思っておりまして、おそらくココナちゃんの方がちょっとアーヤンに寄せたのかなというふうな、そんな気がいたしております。まあだとしたら梅山本っていうのが感じられてエモいですよね。さて、続いて7着目はこちらでございます。白間みるちゃんみるるんの卒コンドレスということになっているんですけれども、いや、ほんまにこの白を基調としたシンプルイズザベストっていうのはまさにこんな感じかなというふうに思います。本当に綺麗な素晴らしいドレスですよね。ハークイーンも言ってましたけれども、結婚式でそのまま着れちゃいそうな、そんなドレスだなというふうに思います。続いて8着目はこちらのドレスということになっております。ミルキー渡辺美雪ちゃんの卒コンドレスということで、いやいや、これもね、ピンクを基調としたミルキーのキャラクターやカラーや雰囲気、それにぴったりと合っている、そういう衣装ですよね。いや、これも久々に見れました。まあ当たり前の話でございますが、2016年のあれ以来ですよ。なんだかそれだけの月日が流れたんだなと、そういうエモい気持ちになるとともに、今でも NMB48 を応援することができている、この事実に本当に感謝だなと、そういう風に思うもんでございます。さあ、卒コンドレスも残すところあと2着ということになりました。9着目はこちらでございます。渋谷渚ちゃん、なぎちゃんの卒コンドレスということになっております。まあ、昨年アスエアリーナでこれを着用している姿っていうのはこの目で見ることができましたし、そしてその時もね、亀戸関の参戦でございましたから、一眼レフでも収めることはできましたけれども、またそれとこれは話が別でございましてね、こんなに間近で見ることができ、そしてそれを一眼レフで収めることができるっていう、この感動ですか、本当にすごいもんがあるなと、そういうふうに思います。結構よーく見てみるとね、こんな感じでラメが散りばめられていたりだとか、あ、本当に綺麗なドレスだなというふうに細かく見て、改めてそういうふうに思いました。いや、本当にナギちゃんのあのキラキラ光り輝いていた、あの儚くも美しい姿だったその時に着用していたドレスをね、こんなにも間近で見ることができるとは、本当に心の底から感謝の気持ちでいっぱいでございます。いや、本当にナギちゃんにはね、たくさんいっぱいお世話になりましたから、これからも全力で応援していきたいななんてね、そういう風に思うもんでございます。さて、それでは卒コンドレスコーナーのラスト、そしてすべてひっくるめての一番最後、見ていきたいと思います。山本さやかさん、さやかちゃんの卒コンドレスということになっているんですが、いやー、本当にこれ何回見てもいいな。
あの時の思い出を思い出すだけでなく、さやかちゃんへの感謝の気持ちも溢れてきますし、そしてこれからも NMB を全力で応援させていただきますと、そういう決意表明もねすることができる、そんなドレスだなというふうに思いますが、いや本当にこういう細かいデザインをもってして美しさを表現しているんだなと、そういうふうに感じて本当にすごいなというふうに思いました。さあというわけで全ての衣装を見終わったんですが、最後に皆様にこちらをお届けしたいと思います。ほら見てください、さやかちゃんバージョンの横にあったはずのももかちゃんバージョンの衣装なくなってるでしょ。本当にご本人が着用なされてるんだなというのが伝わってくるかと思うんですが、実は今回の訪問の一番最後にね、ももかちゃんが実際にサインをしてる様子というのを伺うことができました。確かこの様子もね、撮影の方が OK ということでございましたので、今回は動画で撮影をさせていただきました。いやそれにしてもやっぱかっこよすぎますよね。まあこのプライオリティの衣装を着用している時っていうのは、木下桃花という名前ではなく、つめらぎキネトっていう名前にねなるわけでございますが、本当にキネト様みたいな、そういう風に思わずね言ってしまいそうな、そういう感じがするぐらいにかっこいいなと僕も思うぐらいですから、やっぱ女性のファンの方にとってはたまんないんじゃないかなと、そういう風に思いますね。いつまで経っても女性を虜にする、そんなイケメンスメラギキネト様がねこの目の前にいるという、本当に素晴らしい光景だなと、そういう風に思います。今この動画ねミュートの状態になってるかと思うんですけれども、ミュートなしの完全版はね X の方で近々載せようかなという風に思っておりますので、皆さんもぜひとも楽しみにしておいていただければと思います。というわけで、まさかの木下桃花ちゃんと遭遇し、そして撮影もさせていただけるという、こんな大サプライズもございました。衣装展の最終日でございましたけれども、本当に改めて思うと素晴らしいイベントだったなと、そういう風に思う次第でございます。また絶対に機会があれば開催してほしいなという風に思いますし、まあなんならね大阪関西にとどまらず東京関東開催っていうのもねしてほしいななんて、そういう風に思いました。改めまして NMB48 に関わる全ての皆様、衣装展という素晴らしいイベントを開催してくださりまして、本当に本当に感謝の気持ちでいっぱいでございます。本当にありがとうございました。またいつか開催される日が来ますように、そんな願いを心から込めまして、この衣装展を立ち去っていきたいと思います。何度でも言わせていただきます、本当に本当に最高のイベントでした。ありがとうございました。そして桃花ちゃんも偶然ではございましたが、久々に見ることができて本当に良かったです。ありがとうございました。はい、というわけで NMB48 の衣装展最終日、無事見終えてまいりました。いや本当に素晴らしいイベントでしたね。こういったイベントを開催してくださって本当に感謝の気持ちでいっぱいでございますけれども、いや今日もねまさかの遭遇というのもたくさんありました。皆さんもねご覧いただいたかと思うんですよ。さっき木下桃花ちゃんもご来場なさってて本当にちょっと驚きましたし、びっくりしました。あとアーポンも来てたかな。そういった遭遇もありながらですね、最終日貴重な時間を過ごすことができました。本当にありがとうございました。ちょっとね余韻に浸りたいところではあるんですけれども、この後蔦屋恵比寿橋の方にね行かないといけないということで、新世橋パルコさんを後にしていきたいと思います。いや本当にね素晴らしいイベントを開催してくださりまして、心の底から感謝でございます。もうこれはちょっと何回も、ね、言わせていただきたい。本当にありがとうございました。いや本当に今回はねこうやって一眼レフでも収めることができまして、本当に良かったなと、そういうふうに思います。またいつか開催してくれますように、そんな願いを込めまして立ち去っていきたいと思います。名古屋市行くのは待ち方ですね。もうあともイベントが迫っているのでね立ち去りたいと思います。改めまして新世橋パルコさん、本当にありがとうございました。 NMB48 衣装展本当に素晴らしいイベントでした。ありがとうございました。また開催されますように、そして関東東京でも開催がありますように、それを願いまして立ち去ります。
ありがとうございました。それでは蔦屋恵比寿へ行きましょう。ありがとうございました。はい、というわけで無事に到着しました。こちら蔦屋恵比寿橋さん、はい、この後はね衣装館の私会でございます。でイベントがねもうすぐ始まりますから、そろそろ行きたいと思います。はい、時間の方16時57分、じゃあ行きたいと思います。それでは行ってきます。はい、というわけで衣装館のねお渡し会の方が終わりまして、先ほど蔦屋恵比寿橋さんから出てきてまいりましたということで、いやいやいや本当に、ね、なかなかちょっとハードな一日でございましてですね、衣装店からの衣装図鑑、そしてこれで終わりではございません。この後小島かりんちゃんのねソロコンサートも出かせていただきますので、まあ、なかなかハードでございますけれども、まあね、なんとか遅れないようにねしていきたいなと、そういう風に思っております。それではね、まあ、今回の感想をまあ簡単にお話しできたらいいなと、そういう風に思います。前田玲子ちゃんと平山舞ちゃんと、そして和田美優ちゃん、この3人でございました。玲子ちゃんはねこうやって直接お話しできるイベントっていうのはこれが最後になりました。いやちょっと寂しくなるなというね、そういう気持ちもありますけれども、まあ、こうやって最後にねお話しできる機会をいただけたこと本当にね嬉しく思います。ありがとうございました。そしてまあねマイティと和田美優ちゃんもねちょこちょこお話し会に行かせてもらっていたりだとか、あとは YouTube のこともねしてくれてるっていうことでございますので、美優ちゃんはね、まあ、なので非常に話しやすい、そういった感じだったなと個人的にはねすごくそう思っております。めちゃくちゃ楽しみました。まあ、レイコちゃんにはね卒業しても頑張ってくださいというふうに伝えることができましたし、でそしてマイティと和田美優ちゃんにはこれからもよろしくお願いしますみたいなね、そういう感じで言えました。結構早口で言って時間が余っちゃったんですけれども、なんとかそこもね3人が埋めてくれて本当に良かったなと思うし、僕もなんかすごく昨日と比べて比較的テンションが高めで臨むことができたので良かったかなと、そういう風に思っております。これ喋ってる口調でも分かると思うんですよ、結構今日はいい感じのテンション感でお話できたんじゃないかなと思います。今観光船がね走り抜けていたわけでございますけれども、皆さんも楽しんでますねまあ僕もねそれと同じように、まあ、もしかしたらそれ以上に楽しめていると、そういう風に思っております。はい、というわけでですね、衣装図鑑のお渡し会1日目2日目と、そして衣装展の最終日行かせてもらったっていうね、そういう内容でしたけれども、本当に本当にすごく楽しい参戦ということになりました。まあこれも一重にね NMB48 のメンバーのみんなのおかげだなと、そういう風に思いますし、そしてまあやっぱ衣装展は本当に貴重な機会だったなと改めて振り返ってもそう思います。木下桃香ちゃんと、あとアーポン沖田彩香ちゃんともねお会いすることができて、なんかすごく充実感のあるそういった2日間だったなと、そういう風に思います。やっぱ自分は NMB48 のおかげで生きているんだなと、そういう風なことを再認識いたしました。本当にありがとうございました。はい、それではね、そろそろこの動画締めていこうと思うんですが、その前にね、忘れてた、もらった本をね、改めて皆さんにもお見せしたいなと思います。まあ、昨日とね、全く同じなんですけれども、こちらでございます。NMB48 衣装図鑑、踊る衣装たちでございますね。まあ、これはね、まあ、冒頭でも言いましたけれども、昨年の12月末に発売したやつで、このタイミングでようやくお渡し会ということになりました。まあ、すでにね、僕は持っているんですけれども、まあ、そんなの関係ねえということで。はい、まあこんなん何冊あってもいいですからね、もう全然問題ないとそういうことですが、ちなみにこの衣装図鑑はレイコちゃんからいただきました。いやなかなか貴重ですよね、もうこういったこともないかと思うと本当にねありがたいなと、そういうふうに思います。でですね、いただいたポストカードの絵柄もこちらでございます。まあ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 ね、昨日と全く同じということで、まあ特に大きく触れることはないですが、本当にねこれを2枚もいただけるとは感謝の気持ちでいっぱいでございます。ちなみになんですけれども、イベント終わってありがとうございましたってスタッフさんにお伝えしたらですね、なんと YouTube 見てますよと。ちょっとマジっすか、本当にちょっと申し訳なさすぎるんですけれども、わざわざこんなチャンネル見ていただいてね、まあ、というふうに思いましたけれども、まあ、これからもねより一層頑張っていきたいなと、そういうふうに思いますし、また今後もね蔦屋恵比寿橋さんで素晴らしいイベントをたくさん行っていただきたいなと、そういうふうに個人的には思っております。でまあ次のイベントね、できればですけれども一対一がありがたいかなと思います。まあこれはもうあくまで僕の感想なんでね、あくまで一つの意見としてですが、これからもね一対一で話せるイベントももちろん様々なたくさんのイベントを開催してほしいなと、そういうふうに思います。それではそろそろこの動画締めくくっていきたいと思います。エンディングです。はい、というわけでエンディングでございます。ということで、いやいや本当にね
楽しすぎる2日間ということになりました。まあ今日に関してはね、まだ小島かりんちゃんのソロコンサートがあるんでまだ終わりではないんですが、本当に NMB のおかげですごく楽しい2日間ということになりました。衣装図鑑をメンバーの皆さんから直接お渡しいただいて本当に感謝の気持ちでいっぱいでございますし、そして衣装展ですが今日で最終日、本当にね素晴らしいイベントだったなとそういうふうに思います。これからもねこういったイベントがたくさん行われますように、そんなことをね心から願っていきまして、この動画を締めていきたいなとそういうふうに思っております。改めまして NMB48 の、関わる全ての皆様本当にありがとうございました。それでは締めくくっていきたいと思います。はい、というわけで今回の動画はこの辺りで締め下げたいというふうなわけでございます。はい、というわけで今回の動画はですね、 NMB48 の衣装図鑑お渡し会に行ってみた&衣装展最終日に行かせていただきましたと、そういう内容でございました。いや本当にねどちらもすごく楽しいイベントというふうに思いましたのでね、すごく充実した気持ちになりました。本当に感謝の気持ちです。ありがとうございました。というわけでね、この万感の思いを込めましてこの動画を締めていきたいと思います。はい、というわけで今回の動画はここまでです。ご視聴いただきましてありがとうございました。次回も楽しんでいきましょう。ありがとうございました。